国鉄では約2割の車両が失われました。そのために人民の足を危機に追い込みましたが、車両工場の復活により今車両の修理や生産が軌道に乗り出しました。ここは大阪の車両工場、久方ぶりに聞く生産の轟きです。危機とはしていても今や敗戦の虚脱から目覚めて、生産の復活はようやくその光を見出し始めたのであります。